じゃあ今からオーディオ交換するために外します。せーの、はい、取れました。次あとここプラスドライバーだね。OK、うん、じゃあまずちょっとこれが邪魔だから、おいし、よし、行きましょう。本当はヒューズ取った方がいいけどね。実は4箇所止め、だいたい4箇所止め、パッと見2箇所に見えるけど、これ磁気があまりついてないな。気をつけないと中に落ちると最悪だね。交換してるより探してる時間の方が長くなっちゃう。言った矢先でなんかすげえ奥だもんね、これ指で押さえることができんじゃんね。本当は磁石をね、この辺にピッてつけとくと落ちなくていいんだけど、おっ、こっちはカロ落ちてきてくれた。よいしょ、よし、で、よいしょ、この辺のこの外枠はもう一回使います。これ全部アースね、うん、ボディアース。システムがダウンしました。 ETC のやつが切れた音だけどね。で、うん、あ、そっか。で、よいしょ、とりあえずここ外して、外して、外して、ここ外して、これがこうして、これがこうして、あ、アンテナがこのタイプね。はいはい、あ、これナビの GPS ですね。それから、よいしょ。で、このカプラーはもう一回使うでね、うんうん。そうすれば社外品がそのまま使える。じゃあわざわざ用意しなくても利用できる。コードの色は基本的にオーディオから出てる色と共通にしてくれてあるから。うんうんうん、じゃあサスの方も楽と。そう、問題はこの辺が横着してあるので、あ、なるほどね、このタイプね。はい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 、よし、じゃあこれはこれでラジオアンテナ、それであとつながってるのはアースだけだね。よし、じゃあ今度はスピーカーね、うん、スピーカー行くよ。まずこれ取るでしょ、うん、これをねじわっと行くと爪が折れちゃうから、うん、1、2、3、1、2、5、3、3箇所取れたでしょ、うん、これが取れるとこれが取れるわけよ。おげ、カズ君大変、ちょっとスピーカーここがないよ、ここが。だからいつも音楽聴いとっても、あの、この
この部分がないマジかよこれ音が出んよじゃあ今度これも変えましょう。はい、じゃあキーオン。いいね。うん、ボリューム上げてみるよ。うん、よし、いいね。あ、いいね。音出てます。よし。